でね、車両紹介。うん。車両紹介。外装はだいたい今ワンオフで製作されてます。このでかいタンク、でかくないな。丸っこい感じのタンクで、これ元ネタは、ビッグツインのこんなタンクを、こんなでかいやつね。5ガロンとか、そのでかいやつを切って、なんか、魚さばいて、3枚に3枚におろして、美味しいとこだけをこう、骨だけ美味しい、そう、骨だけ抜いて、美味しい部位でなんか切り刻んでこう、で、そう、もう最近なんかさ、ちっちゃいタンク、ずっとちっちゃいタンク、まあ流行ってたし、なんかもうタンクちっちゃいのかっこいいみたいな。車高低けりゃ偉いよりさ、俺の何リットルみたいな、俺の 4.5 リットルとかさ、なんか 4.5 リットルの涙みたいな映画あってね、なんかもう、で、これはちょっと大きくしようと思って。でその時は2年ぐらい前か、これ作ったのがちょうど車検なで。ね、その前から、で、ちょっと大きめでね、実用に耐えうるサイズ感でっていう。そうなんだよね。ね、結構入ったはず、これはね。8アッパー入って10近く入るんじゃないか？違ったかな？作ったのって大体7リッターぐらいとか。大体ね、でもね、最低でも6は割らんようにして、6割らんけりゃ100キロ走れるから、高速でいける。高速は困ることないよねっていうので、大体まあ7、8未満だよ。確かにすげえ入った記憶あるのもう忘れちゃったんだよな。へえ、コンパクトに見えるのにね。コンパクトに見えるタンクなのに。そう。いいよね、量入るし。そう。でね、まあ、作って。これマウントがね、こっからマウントなのね。そう、ここでね、マウントでね。スマートだね。ここにね、ベロ出すのとどっちがいいんだろうなっていつも思うんだけど、で、ポンと車両とかになると、この裏から止めたりするんだけど、この、整備性があまりにも癖になってきて、別に悪くないもんね、ここに開いてても。そうだね。ボルトついててもさ、これ裏から止めてもう完全にここもさ、全部ステルスマウントでさ、やるんだけど、まあ腹立つわ、やっとって。作っといて、かっこいいんだけど、腹立つ。まあ、このぐらいのバランスだよね。そういう意味でのトレード。まあで、まあ、悪くないと思う。スマートについてるね。これもね、オイルタンク、本当はこの辺だよね。これがこの、なんか移動しているっていう。言われないとわからない。これね、どうやって移動するかっていうと、ドライヤーでこう温めるの。温めると柔らかくなるもんで、こうニャーって持って無理。プラスチックか。そう、これもこう、なんかこうなんかちょっとリブタがして、そう、アクセントをさ、なんかやってあるように見えるじゃん、こういうのやってあると。やってある、凝ったことしてるね、風。まあ、めんどくさいんだけど、結構。そう。フェンダーもね、これもなんだろうな、なんかブランクのフェンダーを切って作った。一応なんかこういうなんかこう、ちゃんとリブとかもさ、こう縁とか作ってさ、ちゃんとこのエンドとかもね、うちの車両切りっぱなしじゃなくて、こう、20エンドみたいになってるこのエンドが、分厚くリップルって唇みたいにさ、一応貼り合わせて補強を兼ねて、切りっぱの板じゃなくて、全部一応ね、全部の車両が縁入ってる。何かしら、縁は、そのなんか、板を寄せするか、木棒を寄せするか、あとまあ板金で折り返すか、なんかで、縁はさ、鉄板直っていうのがやっぱ嫌で、切りっぱなしにならない。切りっぱなしにならないようにはね、一応気使ってやってるかな、こういうのフェンダー作るときは。あとなんだろうな、まあでも特徴的なのはやっぱりね、マフラーだよね。このバイクに特徴的なのは。まあ本当にもうダートとかで走ってるオール上でサーフ、ちょっと活躍っぽい。ちょっとそういうイメージソースがあって、そう。でもね、ここの取り回しとかはもうまさにサークがね、昔のレーサーのハーレーのワークスレーサーの取り回しでね、そうでもうよりこうやっぱ速く見せたろうと思ってこのねスプリングフックっていうの。スプリングフックついとると速いっていうね。馬力がもうこれがつくだけで10倍ぐらい俺の中で上がるんだけどっていうね。そう。ここで切り離せるのは組み付けも楽だよね。だけど制作してる時は、なんていうんだ、位置がいくらでもずれちゃうもんで、あれ何回も脱着するじゃん、作る時に。あれなんか合わない結構あったなこれで。でもね割とそう。ステーも凝ってるな。
ステーはね、そう、これもなるべく、本当はね、ボルトオンでここで、こことこことか、車両の外で撮った方が楽なのよ。その、なんていうんだろう、強度的にも、振動がそもそも、エンジンって、中心から端に行けば行くほど揺れるじゃん。こう、ベーっていうのが、次第に外にこう出たじゃないかな、こう揺れるんだから。だから、本当はステーって端で撮った方がいいと思うのよ。だけど、ここにつくとかっこ悪いじゃん。後ろから見ちゃうとね。おい、なんかステーおるなみたいな。ステーってやっぱね、かっこいいステー作ってもやっぱりね、ステーなのよ。やっぱりだってステーっていう言葉がかっこ悪いじゃん。支えるとかそういう意味でしょ、ステーって。いやー、お前一人で自立するっていうスタンスの方がかっこいいじゃん。だけど、それ無理だから、そのステーはやっぱりステーだから影の役者にどんだけ徹してるかっつって、内側に入れて見えないようにサスのこのね、車体内側に入れて、で色はもちろん黒で半ツヤの黒、光反射線感じで、であとはもう強度の問題でさ、結局やっぱ振っちゃうもんで、距離が長いからマフラーのこうで、この長いし、でこれしっかりインナーサイレンサー入ってるのが脱着式で中作ってあって、本当だ。そうそう、これも作ったんだけど巻いて、こうくるくるって巻いて、鉄をね、これ握力強いもんでキュッキュッキュッって手じゃ無理だね。そうで作ったんだけど、でそれを取り付けてしっかりってなるって、強度もうこれもね、探りだよね。あんまりごついステーがやっぱり作りたくないから、最低限の厚みとか強度でいけるんだけど、最終的にビビってなんか増築したやっぱそうでもありだよね。折れたり壊れたりしたらね、あれボックス形状であと気化しとるもんで、で2年間乗ってもらって不具合もなかったし、これはいけたなと思って。これ作るの苦労してた気がするな。なんかね、めんどくさかったね、ガチャがね。そうだけど全然いいよね、ありだよね。かっこいい、かっこいいって個人的に好き。こういうなんか車体から飛び出すマフラーデザインっていうのが好き、昔から。なんていうの、収まってなくてで、下がり調子とか水平よりも、やっぱりね、天を向いてマフラーはっていうね、もう後ろの人デラ迷惑だけどねツーリングとか行ってさ、顔に風当たるもんね。この位置に来られるともうね、うわ、もうお前めっちゃ飛んでくるんだと思ってだから俺もうめっちゃ狙ってるけどねそうやってさ、バンバンっつってパンパンっつってさイーって言ってで結構ね、ツーリングで遊べるよね。やりすぎると嫌われちゃうけどでいっぱいとサイレンス、フル全部制作だよね、ワンオフで。そうで、このマキがね、やっぱ綺麗だよね。これマキ綺麗じゃない？これここから曲げてさ、このアンダーフレームの R にちょっと沿わしてさ、あれは、でもうこう3次元でこうグニーってきてさ、でこの車体のこの寄り込み具合、これ上から見るとこれまっすぐ来てるね。そうでこれもなんかもう砂を中に詰めて、公園で砂に詰めて、違うよ、センターに砂買ってきて、砂が入れて蓋きっちりして、でもうこう火でバーって炙って手前毛だその上のね、よく頑張りました。よく頑張ったよ。いいよね、なかなか綺麗にゆるい柔らかいね、三次点的なあると、このなんかこれトイレの下のあれやんぐらいのこのカンカンっていうのこの差が俺が結構好き、このマフラーは。よう作ったね。ぐにゃっとぐにゃっていうねそうオイルがこれもね、本来はこの年式だと13本、これは123456789 9キャストで、リアもあれこれリアタイヤなんか細ないっすか？なるほど。細いのこれね、リアタイヤ18インチ
まあ、本来16インチのもうムチっていううん。の履いてんだけど、やっぱねスポーツスターね18インチがやっぱいいよね。個人的に18インチ1918ってさ、バイクのオートバイのやっぱね、前後バランスで。もうなんていうの、もうやっぱ1918でしょみたいな1918の頃乗りたいねあんま買ってないけど無理だわ。そうでね、まあこれはまあ古い、まあ、アイアンスポーツっていう、うんああいうね、それのギアホイールの利用で、へえ。そうそれをまあ結構組み込むの大変なんだけど、オフセットとそれをね、あ、やっぱりポン付けはできないの？ポン付けはできない、ポン付けはできないもんで、そうまあでもね、大体外出とるもんで、うん。すぐだよ、すぐ。このすぐのデータがございます。高いの、お宝パーツになってる。ほなんか俺ね、5本持ってる。これね、チャレンジャーするんで、チャレンジ値上がりするの待ってる。チャレンジャそうそうそう。でもね、これはね、本当つけたい人はね、いいよ。本当にね、おすすめだね。おすすめだね。やっぱシュッとして見えるから、うん。そう一気にね、軽快感が増しちゃうもんで、後ろ回りがね、全然変わらない、確かに。そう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 。やっぱね、いいんだ18インチって、もうね、それもね、憧れだっても18インチって。18インチいいよねって。でも回ってくると、最近16インチもいいよねって。一瞬待っちゃっそうで、なんか散々9本とか、その古いホイール、た。うん。 7本とかもつけていろいろやって、なんか最近13本とかときめいちゃうんだけどっていう自分がいるのもあるよね。2周目入ったね。なんなんだろう。なんかノーマルいいじゃんと思いな。悪くないと思うな。あと、このヘッドライトの位置、なるべく奥がいいじゃんね。うん、出っ張らないで、とね。この奥にしたいなと思うとき、このね、03までの XL の場合、うん。奥にしたいんだけど、一つ問題があって、奥にしちゃうと、ここに、鍵が多いのよ。鍵が。ハンドルロックのねそうそう、こっちのシャンクシリンダー。これがヘッドライトに当たってハンドル切った時にこうやってうんうんうん。奥に入れると、これが邪魔なので、というここれをもう切ると穴開くんだけど、そこ穴塞いで、溶接塞いで、そうでもうスムってスムージングしてペイペイペイってスムってスムージングして、あと色ペイペイペイって塗って、いやちゃんとやってるよちゃんとやってる、雑にやってないよ。ちゃんと塗装もウレタン塗装でこのねきちっとやって、補修もわからんようにやって、でようやくヘッドライトがこの奥まで入れれるっていう、ね、そうまあそれでね、だいぶねいいんだよね、ヘッドライトの位置が。でヘッドライトもこのブラケットもね奥に入るように、変な主張しないヘッドライト。そうさりげにね、うんさりげになんかさ、このつけたい場所につけたいものがつけたいじゃんっていう、うんうん。ただそれだけなのになんかいろんな工事が始まるっていうねなんなんだろうね。いや俺ヘッドライト奥入れたいだけなのに、なんかネック周り全部ばらしてここ切ってってさなんか大ごとなことになっとるんすけどまあでもやるとね、やっぱね映えるよね、映えるっていうかね。そうであとまあシンプルなねライザーね、ライザーと、あとこのねハンドルもねオリジナルでね、もうねなんだ在庫10セットぐらいあるかな。結構曲げがね、このなんだか XLX 系のちょっと変形バージョンみたいなポジションだったかな、その曲げとしては昔の、ね、XLX チャロのと、あとこのライザー、分割ライザー、これもよくつけるんだけど雰囲気いいもんで、で分割ライザーをなるべく低めでマウント加工して、ここがさ、そう純正だとさもっと開いてんのよ、隙間が。そうするとこの辺詰まって作ったじゃん、なんかお前浮いてる。そうなんか顔で言うとさ、メガネのかき取る位置変じゃねえみたいなさ、こういう感じの、なんかこういう感じが、なんかね、イメージはそんな感じになっちゃうもんで、もうギュッとこう詰めて、でここのステルスマウントできるね、ボルトとか見えないのか、見えないとかね、でそういうとこはなんかもう一時やってる、なんか多分お客さんあんま気づいてないかもしれんけど、そっとやってそうやっといてよってそう普通にかっこいいやつ、なんかもうなんかそんなやっぱさ長く乗ろうと思うと、なんか店始めた頃に100年後も乗れるっていうのがテーマでやろうと思って、
100年ってどうやって自分生きてないからもう分かんないんだけどだけどまあ飽きずに乗れる形っていうのはやっぱりでもこういうなんかやっぱりオートバイの枠から外れないでまあ王道という言い方はあれだけどやっぱりスタンダード誰しもが想像するオートバイの中のレギュレーションの中で形にしていくと俺の一つの答えはまあこういうシンプルな車両になるのかなっていうのは、でまあやりすぎないとかそのなんだ車両を長く乗るためにその改造しすぎないとか、でオーナーも実際これね小電場の人なんだけどそのやっぱ僕の手を離れることが多いから、他の人が触った時に配線の色が全部、まあ、基本的なことは一緒だとか純正同等色同じ位置にフューズボックスがあるっていうだけでやっぱり見てもらえると思う。もうめちゃくちゃやってる車両が入ってきて「超待てよ」って言われたらこっちも「超待てよ」ってちょっとやっぱりひるんじゃうから「いや一目見てごめんなさいじゃんちょっとこれは」って、まあ、そんなこと言わないけど、だけどこれ超やれるかやまずそのパーツをどうやってばらすのかも分かんないしこれまくってる車両ってなってくるとこう息が長い車両にはなりづらい可能性もあるよねっていう。なんでまあそのね面倒見てくれる人基本的にねバイク乗っていると主治医のショップっていうのが絶対あると思うからお世話になってる。それが変わってもね見てもらえるような遠いところのお客さんだったらねそうっていうのがね思いながら面倒くせえカスタマーを断ってるいやそんなことないよそんなことないけどその中でやろうと思うと、まあ、こういう形にまあ要はちゃんとしたってことだよね。ちゃんとしたとかね、だからまあ外装変更主なテーマっていう感じで、そう車体アライメント的なものはまあ基本的にストップですよっていうのがね多いかな最近。まあでも十分それでもねかっこいいよね。俺は好き大好きそうなんですよ。